昔からずっと自分はまだまだ努力が足りないって思ってる。それでもあなたが認めてくれるんなら、私もきちんと受け止めるつもり。指揮官、ご無沙汰しております。いえ、そんなに自分を責めないでください。孤独の中で待つのも私にとっては楽しみですから。私はレナ、戦うことしか知らない。だから好きな時に好きなように使っていいから。よっ、指揮官、一ついいこと教えてあげる。今日の晩ご飯は火鍋だよ。その問いに答えよう。私は君の指揮下に配属された兵士ゼロだ。ダモクレスの剣を持って君の力となろう。さあ楽しみましょう。開演の時間よ。最後まで舞台に残れるのは一体誰かしら。これ以上好きにはさせないわ。この子たちの背中は私が守ってみせる。ずっと私を見つめても気持ちは読み取れないですよ。